それじゃあここに穴穴に入れるやつ。穴に入れるんです。差し込んでジューってやる。なんかアリ用の緊張ルかなんか。これって木には平気なのかしらね。いつも思うんだけど、こういうのが木がダメにならないかと思いますよね。あと大丈夫なんですかね。みちょんとマラソンかなんか混ぜたやつで樹皮に浸透してってこういう浸透性の殺すやつがありますよね。普通の乳剤でベニが EX 培養土に僕何でも赤玉混ぜるんですけどハンギングバスケットの土も赤玉混ぜますしでもみじんだけのですよね。はい、右さえ取ればね。いやほらこういう柔らかい土っていうのはどうもこう植物の根っこの落ち着きが悪いじゃないですか。ふわふわしちゃって。だからハンギングバスケットやる時もハハンギングの土に赤玉混ぜて、あと普通の花植える時も面倒くさい時は培養土で混ぜて同じです。同じもの。これがランク中ですね。値段的にも品質的にもまあこれだったらいいんじゃないかという。高いやつはもっと硬いです。袋の上から指でちょっと潰してみるとわかります。潰しちゃうんですか。もっと硬いですね。大体そうするとでも最近掃除しないんで汚いんですけど全部まとめておくと便利ですよ。工具箱買ってきてこれホームセンターで買うと今安いですから安いですよね。で系統ごとに分けてカカカカって積んでおけば雨も入りませんしね。この土の大敵は雨ですからね。こういう堆肥っていうのは、さっきの牛糞とかもそうですけど、買ってきて置いといて平気なもの。置いてって水っぽいところに置いておくとカビが入ったり中側が固形にしちゃったりして、それは使えるんですか？すごい凝ってる生産者は例えば中にこう白い菌があったとしますよね。そしたらもう鉄板の上で焼いてから使う。それは広いお家に住んだらね焼けませんから。そういう人たち意外に弱いんですよ。そうそう。次の年上から結構焼けが土って使いますね。